8月1日から予定されているんですけども、ここがですね、同じ職場で、非正規から非正規に転換する場合にも、助成金を、支給していただけるということを申し上げました。というのは、同じ職場で、働き続けたいという方、非正規の方が非常に多いんですね。ですので、ここに対して何かこう背中を押すような施策があれば、企業の方も、それであれば正社員に、なってもいいよというような話が、期待できるのではないかと。例えば派遣社員で、どこかの企業に、勤めている方がそのままその同じ職場で働き続けるということも含めてですね、そういうことがあれば、労働者のモチベーションのアップにもなりますし、氷河期がずっともう非正規できている方が正社員になるという機会が得られるのではないかというふうに思いまして、そのような、提言をさせていただきました。はい、次に、2番目の最低賃金に代わる最低保障所得制度の導入について補足説明をさせていただきます。ちなみにですね、1番目の要請に関しまして、先ほど就職氷河期世代支援室の、参事官補佐官の、方とお話をさせていただいたんですけれども、来年度の、要求に含めるということをおっしゃっておりました。ただそれがなので適用範囲の拡大は今すでに、現在は行われてないけれども来年度からスタートをするように今、国に要請をする準備をしているところだということでした。ただそれが、実際に、非正規の方が同じ職場で、正社員として雇われるときに適用されるのかどうかということに関しましてはご担当者の方もすぐ返答をしていただけませんでした。ですので追加で の確認を私どもも行っていきますしメディアの皆様にも、追加で確認をお願いしたいです。と言いますのは同じ職場で働き慣れた職場でできたらもっといい待遇で働き続けたいとおっしゃっている当事者の方大変多くいらっしゃいます。こういった方も、助けられる制度に、今の制度をより発展していきたいと思います。またこの最低賃金に関わる最低保障制度の導入についてなんですが、最低賃金という概念は時給であるんですけれども、私たち1時間だけ生きているわけではありませんので、継続的に、1ヶ月どのぐらいの、賃金が保障されてそして年間でいくとどのぐらいなのかという予測が立たないとなかなか、就職氷河期世代の方結婚や子育て、子どもを何人設けるのか、作るのかというときに、なかなか人生設計が立たないと言われる方、大変多くいらっしゃいます。ですので、また低年金、無年金に将来なっていくのではないかという不安を持っておられる方、多くいらっしゃいます。そういった方々に対して、最低限の文化的な生活を保障するというのは、今の憲法でも保障されていることであると思いますので、月額に直しますと25万円という、今回分かりやすい、金額として年収300万円という数字を設けさせていただきまして、この年収に満たない場合には、それを補填する形で給付付き税額控除が、によって、金額が戻ってくると帰ってくるというか、支給されるという制度を導入してはどうかということを提案しました。これによって、正社員そして派遣、日払いといろいろな状況でおられる方々の、格差がなくなってみんなが、最低限の生活をスタート生活することができるのではないかと思います。また子育て中の方々も、大学入学、高校入学、多額のお金がかかっていく時代、世代の状況に今の、就職氷河期世代がなっていると思います。私自身が来年から娘を大学に、進ませるという中で確かに今の年収だと厳しいなという状況に直面しています。こういった時にロストジェネレーション負の、貧困の連鎖が起こらないためにも
こういった最低保障所得制度の導入をお願いしたいなと思っております。次に短時間正社員制度の創設につきまして、不破さんの方から補足の説明をお願いいたします。よろしくお願いします。私自身24の頃に私は理事になりまして、それから38まで精神科の方に通院していました。今は一切精神科には通院しないんですけれども、その間の私 の職歴というのはほぼ空白です。アルバイトも長くは続かないし、派遣切りにもありました。でその中で私が今社会でどうやって暮らしているかというと、日雇いの仕事の大体大量募集の中に枠に入れるかどうかというふうな感じになっています。でもちろんそれは都内というところと 地方という地域差も当然ありますけれども、要はさまざまな環境というのが、病気して障害が残ってしまったとか、怪我をして障害が残ってしまった、または介護の問題を抱えてしまったということで、残念ながら正規社員を辞めざるを得ない、または私みたいに若い頃からずっと要はそういう生活をせざるを得ないという状況の方が本当に全国行けば何人も何人もいらっしゃるんですよね。でその中で特に私の場合は障害というところに焦点を置きますけれども、いや障害者雇用というものがあります。でそれはやはりある程度やっぱりお給料が一般の社会よりは低いんですよ。でその中でもし例えば40代の中でリタイアしてまた社会復帰しましたけども、障害者雇用ですすごい給料に差があるんですね。でその中でそれしか要は選択がないってなると、やっぱり当事者にとってすごい苦しい思いをすることになります。でその中でやっぱりこの短時間生産制度、例えば1日8時間が難しいのであれば4時間ぐらい のお仕事をやって、それなりのお給料をもらえるようなことになっていけば、おそらく生活の方も楽になってくるだろうし、逆に働いて貢献することで、そしてそれでお金をもらうことで病状を回復するというケースも実はあるんです。なのでそういうふうにいろんなパターンを組み合わせた、個々のオーダーメイドに合わせたこういうふうな制度を強く私は望んでおります。以上です。ありがとうございます。不破さんの場合は、このうつ病という闘病を抱えながらの、社会での働き方というところであったんですけれども、他にも介護を行ったり、また育児を行う中ですぐにフルタイムでの復帰が難しいと言われる方にも、もう一度社会の中で職場、働く、輝ける場所を作りたいということで、この短時間正社員制度の創設を実現したいと考えております。これは雇用する企業の側にもメリットがあると思います。また次に在宅介護を行う家族への支援について解説をさせていただきます。介護保険制度、介護保険を払っておられる方々の中でも、現在自宅でご家族を介護する場合に十分なは全て自己負担という形になってしまっているんですけれども、施設にお願いしたり介護ヘルパーさんにお願いしたりするときだけではなく、ご家族が介護される場合も1日8000円程度の介護手当の支給を進めるべきだということを今回要請をいたしました。ロストジェネレーション世代を含む40歳から60歳までの引きこもりの方々が現在61万人いらっしゃると言われています。そういった当事者の方の声はなかなか世間に発表されることは少ないんですけれども、多くの方々が今家の中で長年養ってくれていた両親を介護をするという局面に直面しております。現在そういった仕事に対しては何の保証もないんですけれども、もしこの介護の中で日々の介護がきちんと介護手当という形で保証されれば、介護をされる受ける高齢者の方も自分たちが負担をかけているという心の負担が減りますし、また求められる仕事である家族の中での立ち位置というか、その当事者の方の思いも変わってこられると思います。長年引きこもっておられた方が社会に必要とされると感じる第一歩、これを介護手当を充実させることによってスタートすること、引きこもりの方々が
社会に出るきっかけになるのではないかと考えております。実際私どもの方にもそういった実例を多数お声を寄せていただきまして、長年自宅に自室に引きこもっていた方が、ご両親の介護が始まることによって、引きこもっていた部屋から出てきて家族とご飯を食べたり親戚と交流が始まったということを聞いております。大丈夫ですか。私は正社員ですが、訪問介護ヘルパーの立場からですね、この、群馬の在宅介護に関して少しご意見といいますか、大変人員が少ないですね、もう介護の担い手というのは、そこはもう予算云々の前にまず供給力が足らんという問題がございます。一方で家の中でですね、その戸籍などの人員が配置が足りないものをご家族がご負担いただいているというところがあります。そうした中で、説明がございましたように、どんどんと家計が疲弊していくということがございます。これは大きく見れば一般の家庭中間層というものがどんどん、崩壊していっている現状でございまして、これを、現状の、介護職員だけでですね、ご自宅に入って、何とかその生活を再建するというのは土台に無理がございます。そういったある意味僕の策としてですね、こういう提言を出さざるを得ないような状況にあるのではないかと考えております。でもう一点、あとこれはですね、私のいろいろな同僚なんかと話をする中で、常々疑問に思っていることとして、ぜひ声をですね、お伝えいただきたいことが、どうしてもこの、負担と給付のバランスなどというような形で、応益負担の考え方で語られることが多ございます。しかし私ども現場のものとしては、公の負担、力のあるものが、助けていくかということがより大事ではないかというふうに考えております。最後にですね、令和の天気庁などでですね、社会保障がこれが子どもたちのつけであると、そのような表現もされますが、一体我々が一生懸命働いていることが子どもたちにとってのつけなのかということを強く問っていきたいと思います。では多様な雇用環境に応じた法律の整備ということで、宮古美さん、お願いいたします。はい、私は5番目にこの AI 等の普及により雇用の減少が減少する社会によって、ワークショップや在宅勤務等の多様な雇用環境に応じた法律の整備を行うことを、今回松山さんの方に提案をいたしました。今 AI は将来的には職業の約5割の職業がこの人工知能、AI に置き換えられると言われていまして、今回はその中でデメリットをちょっと紹介していきたいと思います。デメリットとしましては、主にサイバー攻撃を受けたりとか、もう一つは AI が暴走したときに誰がどこが責任を取るかという点で、就職氷河期世代以外のどの世代にも共通することなんですけども、まずはその AI で専門家が全く少ないんですね。そこで提案しておきたいのは、その人工知能の専門家をまず就職氷河期世代から育成していただくことをちょっと提案していきたいと思います。そしてその介護や子育てとか、社会的な問題によって引きこもったりするの、社会復帰のするための過程として、まず在宅勤務からパソコンとかロボットを使って、在宅勤務を行える環境を整備させていただくことを提案いたします。私たちこの就職氷河期世代、特に非正規など不安定な状況で働く当事者たちは、社会にとって貢献できるというよりは、平たく言うとお荷物だと思われている部分があると思うんですけれども、私はこの内閣のプログラムの中で、正規
正規雇用を30万人という目標が今出ていますけれども、それだけではなく、この当事者の声に向き合って新しい職場環境を整えていくこと、労働環境を整えていくことが日本全体がアップデートするために必須だと考えております。昭和型の終身雇用がもう終わりだと、持たないということは経団連の皆様方も発表されておられますし、新しい働き方、当事者の方が誰もが幸せに生きられる働き方を実現するということを、この就職世代支援プログラムの実行の中からぜひスタートしていただきまして、私たちロスジェネ世代としましても日本全体をより良くするために貢献していきたいなと考えております。では続きましては、質問がございましたらそれに対して答えていくという形で進めたいと思うんですけれども、どなたかご質問がありますでしょうか。じゃあ管理者からまず、はい、何問か。ありがとうございます。ありがとうございます。今日は1番の特定求職者雇用開発助成金に関しての内閣官房とのやり取りがあったと思うんですけども、確認してこれは来年度からスタートするよう準備しているというお答えがあったと、はい、で2番以降の受け止めというかどういう反応だったか教えてください。1番は同じ職場で非正規に転換された場合の届けについては、ちょっとはっきりしたお答えを得られなかったということ。この同じ職場ではなく非正規の方が正規になった場合にも適用するよということなんですが、その、推進室の方もすぐにはそれが同じ職場で適用されるかどうか答えられなかったというのが正確なところでして、厚労省の担当部署を紹介するよというふうに言われまして、まだそのどの部署がご担当なのかということを聞いてない状態です。ただこの適用範囲の拡充拡大については、来年度要求しているということです。他の2番、3番、4番、5番についての返答なんですが、どう具体的なそれらの返答については、意見を聞くという形であったので、今すぐ導入するしないという、お返事は特にはありませんでした。ただかなり丁寧にお時間を割いて、聞いてくださいまして、最初は30分の面会時間ということだったんですけれども、終わってみたら1時間を超えていましたよね。はい、1時間以上のお時間を割いていただきまして、それぞれ細かく当事者の話も含めて聞いていただきました。あとは補足することがありますか。何という質問はこの2番から5番までの、内閣官房の、推進室のからの返答ですね。一応全般的に引き置くというような形だそうですね。はい、わかりました。続けてなんですけども、せっかく皆さんの氷河期の方々が来てくださっていると思うので、今回この就職氷河期世代支援プログラムっていうのが打ち出されて政府がこれから取り組んでいくということなんですけど、これについて全体的にどういうふうな見方をされているんでしょうか。政府が取り組むという意思表明をされたことについては非常に高く評価をしているところです。ただ実効性があるのかというと、例えばその、正規や無職の人を、正規雇用した場合に、例えば、半年30万、1年で60万支給するという、そういう、プランがあるわけですけども、それは従来もそういう似たような政策っていうのがあったんですけど、ほとんど活用されていなかったので。状態にして、で本当にこれが制度ができたとして活用されるのかという、活用されたとしてですね、1年経ったらまた使い捨てのような状態になるのではないかという、そういう懸念がありますので、もう少しその本当にその安定した雇用につながるようなですね、政策を打っていただきたいなというのがこちらの、感想です。ありがとうございます。
さん、今日来られた、お知らせ寄せされたのは中世初氷河期世代の方々というので、はい、ことで、皆さん、はい、で皆さん現在何をされているかみたいなことっていうのを聞いています。じゃあ簡単に、蔵から見ましてみます。私、千葉で社会保険労務士をやっております。あ、おかしいですかね。僕は支部の東京の支部の方で古物商とあとマネーセラピストといって主にギャンブル依存症とか買い物依存症 の治療をこの専門家をしております。私は映画監督をやっております。また一般社団法人ユーラシア国際映画祭という団体を立ち上げ代表理事としておりまして、ロシアの文化省さんですとかまた、来月からは日本財団さんと一緒にハンセン病の映画祭を運営したり、映画祭を作ったり芸術活動をしております。また2人の娘の母親をしております。すいません、差し支えなければ年齢を教えていただきたいんですけども。じゃあ皆さん、まあ、差し支えればいいですよね。差し支えないです。はい、です、はい、教えてください。私は今週の土曜日で38です。私は今月の25日で43歳です。なので今は42歳です。はい、私は氷河期世代ユニオンの代表という肩書でやってますが、実際無職です。はい、で44歳で独身です。私は当事者団体の、メンタルサバイバーチャンネルという、向精神薬の原薬難薬のミーティングを開いたり、精神保健福祉とは精神医療の話題を提供している団体をやっており、その代表をやっております。職業と関しては日雇いの仕事でほとんどやっているので、ほぼ無職に近い状態です。私は42歳です。本日は訪問介護センター、主に ALS の方が原作としては多い、そちらで、介護サービスを提供させていただいて、大体月、200時間以上で、年齢よりは下かなぐらいの、その上で、潰瘍性大腸炎も、以前のところまずは手間をまだ治療中というような、そういう状況で、37歳。もうちょっと一個だけ聞きたいのは、この2番のところですね、いろんな提案されて、分かりますけど、2番のところ、この最低所得省という、生活保護という制度がある中で、その辺の関係って何か考えてますか？はい、今、生活保護制度が、十分では欠陥はあると思っています。それは、再チャレンジ、社会にする方のために、整備されてないという部分です。例えば車を持っていてはいけないということですとか、再就職して社会でまた働いていこうと思う方が逆に収入があるとその分が減ってしまったりですとか、そういった今の生活保護の、十分ではない部分を、補填する内容になっています。またその生活保護を受けるというネガティブなイメージがありますよね。それによって日本では補足率が2割、3割ということで大変少なくなっています。ですので本当に生活困窮していて、いる方が窓口でやはり躊躇してしまったりですとか、窓口でセクハラを具体的には受けてシングルマザーの方が諦めてしまったりですとか、そういったお話をお聞きします。こういった形で最低年収という形で定義しましたら、給付を受ける方もみんなに行き届きますし、そのネガティブな社会に対して悪いことをしているみたいな、こういった今の生活保護のイメージも変えていくことができるのではないかと思います。ただこれはあくまで就職氷河期世代に対しての提案としていますので、私たちが提案した要請が全て受け入れられたとしても、生活保護制度は
この国にはあり続けるという前提で話しております。最低保障職は消化世代に導入してますという、はい、まずは、この就職氷河期世代へ、導入を求めますが、その後拡充をしていくというイメージであると思います。他にはご質問の方はいかがでしょうか。すみません、共同通信のルーツと申します。最低保障所得の導入について伺いますが、例えば年収が270万であれば、その差額の30万が現金給付されるとか、まあ、そういったイメージということでよろしいでしょうか。はい、それについて、小島さんの方から補足をお願いいたします。そうですね、270万で、まあ、30万支給されるという形で、年収100万円でも200万円でも同じ年収ってことになってしまって、そうするとこう働くこうモチベーションというか、そういうのが揺らいでしまいますので、まあ、仮にその30万の半分、15万ですので、270万でしたら85万、で200万でしたら、100万の半分でしたら250万とか、まあ、そういう形でちょっとインセンティブをつけていくと、まあ、こう就労の意欲も保たれながら、極端な貧困状態が生まれないという形で考えています。最低保障所得制度なんですが、ちょっと言葉が分かりにくいかもしれないので、ロスジェネティアという形で今後発信していこうかなと思っております。内閣府に行きまして、最初は被災者の方、台風被災者の方にこの、ベーシックインカム給付してほしいなと思って申し入れに行ったんですけれども、その時に前日の新聞に小島さんが出てまして、就職氷河期の支援推進室が内閣府にできたよというニュースが確か読売新聞さんでできてまして、それを見まして、この就職氷河期世代のプログラムができたんだということで、三乙女さんと一緒にこの就職氷河期支援プログラムの推進室の方にご挨拶に行きました。でその時にちょうど、同世代に向けてイベントをしてみようよってことを準備して、もう日にちも決めて進めていまして、最初はこの、推進室の方に、就職氷河期世代の方が集まるイベントに出演してほしいというお話をしたんですね。でそしたら、まあ、日曜日だし、今までそういった外部のイベントに出たことはないので、シンポジウムに参加は難しいと言われまして、では逆に、私たちがこのイベントを行って、全国からの声を集めてみますので、それによってどんな要望があったかをお持ちしますねというお約束をその時にいたしました。でその、お約束を果たしたのが今日だったということと、この、最初はこういった要請という形ではなく、個々にこんな人がいます、こんな声がありますという形で持っていこうかなと思ってたんですが、当事者同士で話していくうちに、ただ事実だけではなく、どういった解決策を望んでいるかというところまでちゃんと形を作って持ってきた方がいいのではないかということで、12年間この就職氷河期世代の、労働環境の問題について取り組まれてた小島さんにお力を貸してくださいということでお願いいたしまして、私たちが考えていることは、じゃあ法律用語で言ったらどういった言葉がふさわしいのかとか、
なるべく現状の制度を拡充をちょっとするとか、その理想ばっかり言っていてもあれなので、なるべく実現可能な要望ということで、今回この5つの要望をまとめさせていただきました。ですので、どの要望につきましても当事者の方の声がまずあって、でそれをどうやったら解決できるのかなという議論を、今日来てくれた参加者の方、またインターネットを通じて声をお寄せいただいた方、お電話でご相談を受けた方、いろんな方からのアドバイスもいただきまして、こういった形にまとめさせていただきました。どうでしょうか。すみません、はい、毎日新聞東京に行きます。何点かあるんですけども、はい、一つはそのいわゆるその弱気世代という人々が、まあ、生産が安定した仕事で再参入する一番の障害は今何かということをどう考えているのかというのを聞きたいと、はい、もう一点はこのやっぱり今にちょっと引っかかっちゃうんですけど、最低賃金に代わる最低保障所得ということですけども、これは先ほどまあ弱気世代に限ったという限ってまずはそこからということですけども、はい、その最低賃金に変わるとなると、その全体的に適用しなければかなりしんどいことになると思うんですけど、そこが抜けちゃうわけですね、賃金も全体的に適用という意味が全世代に、賃金の底を支えている最低賃金に変わるのであれば全体適用しなければ賃金の底が抜けてしまいますし、例えばこれであれば企業はどこまで行っても最低賃金を例えば1500円で企業は払うんですけども、企業は払わずに済むわけですよね。安い賃金で使ってその残りの分を政府で補填するという形だと思うんですけども、ちょっとずさんかなと思うんですけども、そこはどう考えているのか。 まずはでもその養鶏場が飯食えないから飯するように食えるようにするのが先だっていうのが分かりますけども、最低賃金に変わるという表現だと僕はちょっとよく意味が分からないのですが、そこを知ってほしいと思います。なるほど、確かにこの、あ、どうぞ。2番目の質問なんですけども、まあ、全体でいきなり適用となると、まあ、予算がかなり膨大な形になるので、まあ、ロスジェネという、まあ、区切って、やるという考え方も、まあ、ありますし、まあ、あるいはその食料ですね、例えば介護とか、運輸とか、建設とか、そういった形の、まあ、人手不足と言われているような産業にのみ適用するとか、まあ、いろいろ考え方はあると思うんですけど、まあ、いきなり全体でできるんであればそれが一番ベストなんですけども、そこがなかなかすぐにそうなるかどうかっていうのがまだ、いきなりやってしまうとどういう影響があるかっていうのはわからないので。まあ、どこかでまあ実験的な形でやるっていう、まあ、アイデアの中でまあ一つの進めっていうものがあるということです。わかりました。ごめんなさい。はい、了解しました。だから、これだから最低賃金をなくすというふうに捉えられては、私たちが訴えたいことと真逆になってしまうので、最低賃金に変わるという表現が確かに日本語として伝わりにくかったかもしれないです。はい、今話してそう思いました。最低賃金に加えてという意味ですね。そうなんです。なので変わるというと全体的にしなきゃおかしい。はい。なのでそういった日本語の不備がありまして、それは重要なことでありますので、ここでお詫びしたいと思います。加えてという意味ですね。最低賃金というのがですね、時間で保証してるわけですよね。でも我々時間単位で来てるわけじゃなくて、月単位とか年単位で保証されないと、時間だけで保証されても生活が成り立つ保証はないわけですよね。だから最低賃金というのは、ある種の生計費というもので、基準が決められている部分があるんですけれども、そこを時間ではなくて、月単位とか年単位とか、そういう発想を持たないと、すごい貧困状態に陥ってしまう人が実際にいますので、そういうのをなくしていく人と、アイデアとして、そういうことを考え方があっても良いのではないかという、そういう提案です。それあるけど、さっきの変えてという言葉の部分が、やっぱり非常に誤解もありますね。そうですね、はい、今後ちょっと気をつけた方がいいと思います。ご指摘ありがとうございました。それあと最初の、最初再三ですね、何が一番障害になっているか。
ぱりあの年齢と職歴ですよ。その2つが非常に大きい。ここをどうにかしないと、なかなか就職氷河期待の非正規の方とか無職の方が再就職に結びつかないっていう。